こんにちは。こんにちは。サンホセデルパシフィコっていう、うん、マッシュルーム村って呼ばれてるところに到着しました。うん、なんかこの山ですごいマッシュルームが取れるみたいで、マジックマッシュルーム。それでマッシュルーム村って呼ばれてるそうです。怖い。怖い。だから看板とかにたまにこうキノコがついてたり、うん。そう。でこの鍵。あ、そう、この鍵。鍵もキノコ。キノコ。で今日も飛び込みで。うん。宿を決めました。すごい、ほらほら、基本メキシコは暑いからお湯は出ないです。水だけ、水風呂、ぬるい水風呂、うん、こっちがトイレ、トイレだね、はい、そうだね、すごい景色が、すごい、本当結構山を登ってきて、まあ、だいぶ山の上の方に、メキシコは鶏とさ、うん、犬が本当にすごい多い、すごい多い、本当に多い、はい、じゃあちょっと待って、かけあげ、はい、あー、かけとった、今日は6番、うわもうめちゃくちゃシンプルめちゃくちゃシンプル、でも鏡、どうせ使うの、どやばい、これ反射して明るいとかそうやるのかな、確かに、なんか不思議なところに鏡、ね、冷蔵庫とかもないし、これ虫除けスプレーして寝なきゃいけない、寝たらか、メキシコ結構蚊みたいなのにすごい刺される、そうだね、え、なんかわかんないけどその生き物だった、本当だ、怖っ、ここに鏡必要にある、本当だ、すごいだいぶシンプルな、 OKじゃあちょっと街を探検しに行ってきます、行きます、なんかライトついちゃってるね、反射し、あ、本当ださよなら、さよなら。